どうもごまごま黒です。嫁です。今日もこのチャンネルをご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。今日は鬼滅の刃の、吾妻善逸を描いてみました。はい、善逸は、2回目ですね。うん、2回目ですね。半年前ぐらいに1回描いたんですけど、うんうんうん、まあ、あの時よりよりうまく描けたかなと自画自賛してみます。自分でね、自分でね、うん、実際うまく描けてるよね。うんうん、上手になったと思います。はい、ちょっと上から見せたけど。まあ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 いいでしょう。自信あるので見てみてください。はい。はい、ということで、うん、今日も善逸クイズをやってみます。はい。あんまり正答率良くないよね、鬼滅系はね。うん、まだね、そんな一回しか見てないからね。アニメでね。そうだよね。漫画よりもね。そうだよね。そうだよね。はい。はい、じゃあ第1問です。はい。炭治郎と善逸が会った時に、うん、伊之助が禰豆子を殺そうとしてしまいます。うん、あ、はいはいはい、はい、ヘタレ炭治郎じゃない、ヘタレ聞かなかったことにしようかな。ヘタレ善逸は、うん、それでも禰豆子ちゃんを守ります。うん、なんで守ったんでしょう。炭治郎の大切なものだと思ったから。うん、お、近い。まあ、当たりか。当たりだよね。当たりです。炭治郎が命より大事なものと言ったから。あー、言ったからね。この時の善逸はイケメンだったね。かわいい、かわいいよね。いいよ、でも善逸、うん、頑張ってた、頑張れってなる。ギャップ萌えだもんね。そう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 。はい、じゃあ次。はい、善逸の師匠、うん、おじいちゃんですね。うん、名前を言ってください。これ絶対分からんやろなと思ってた。絶対分からん。じっちゃんとじいちゃんって出てるの。そうそう。顔は出てくるよね。出てくる出てくる。だってなんかさ、兄弟子みたいな人もさ、うんうん、先生って言ってたやん。先生、師匠やったっけ。分からんけど。なんかそんな感じでしたよね。あ、その兄弟子の名前は全然分からん。じゃあじいちゃんの名前どうぞ。ヒント。ヒント、うん。なんか昔っぽい名前。なんかさ、鱗滝さんはさ、うん、水の呼吸で鱗滝やん。そんな感じ。雷っぽい。ああ、全然違う。全然違う。分からん。ヒント。じゃあ名字言うわ。うん。桑島。桑島。あ、なんか聞いたことあるぞ。桑島。桑島。テレレレレみたいな。え？違う、音。音。音？うん。もう一回言って。テレレレレン。え？ん？テレレン。テレレン？桑島テレレン？ってことよね。何この会話。桑島、最初の一文字。じ。じ。じ。パス。考えとった。じごろう。おお。なんで分かったと。すごくない、降りてきた。うっそ、絶対分からんと思った。降りてきた、前降りた。はい、桑島治五郎師匠です。すごいね、元鬼殺隊の柱ね。すごい、柱だったんだぞって言ったもん、ね、兄弟子みたいな。兄弟子がいいよってね、うん、すごい人なんだぞ、うん、ぞって言った。ったはい、次です。はい、善逸は、借金をしています。おう。地五郎さんに肩代わりしてもらった経緯があるんですが、うん、なんで借金作ったでしょう。生きていくため。違う。もっとね、善逸っぽい。あ、なんか女の子に会いに貢いだ。あ、まあ騙されて作った借金。女の子に。それでも女の子大好きやもんね。そう。可愛いよね。なんか意外と当たる ね。 そうね。俺のヒントがいいのかな。ん、はい、次。ゴーゴー。善逸は基本どんな女の子も意識してしまうみたいなんですが、うん、葵ちゃん、うんうんうん、長屋敷の、うん、は無理だった。うん、なんででしょう。怖い。こういうフフフフタイプは苦手なんだよなって。こういう気が強い、しっかり者、うんうんうん、こういう
ガミガミ委員長タイプでーす。わからんよ、それだけ。終わってしまったね。はい、終わりました。すごいね、エフェクトが。エフェクト頑張ったよね。うん、このまっすぐのシャーシャーシャーっていうのがいいですね。これね、最後の最後に足したんですけど、いいじゃないですか。成功だったなと思います。すごい、自画自賛ですね。はい、自画自賛してます。すごい。はい、ここまでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしてます。また次の動画でお会いしましょう。